本当にさ OBS って難しいんだね難しいんだね。鼻がくーちゃんの毛のせいだ。もうくーちゃんの毛のせいなんだよ。なんかさ、女の子のやるさチュンみたいなやつができないのよね。ああ、鼻水がやばい。鼻水がやばい。ああ、いろいろやばい。くしゃみでくしゃみ出ました。くしゃみ出すからやめてくださいこんばんは。ミュートしてない。次のテープいこうか。来た。お、今度外から回ってみたらあぶわ。大丈夫か。失礼しました。顔だけ見てさ追われている。くしゃみがミュートが間に合わなかったやってしまった。くしゃみ出そううわなんかやばい。もう本当に冬はアレルギー発動してすごい辛いです。肌が。あと俺回復したいんだったわ。回復注意。失礼しました。ここじゃね薄い牛タンの方がうめえような気がするみたいな。あわちょっと待って、鼻水出そうだ。ちょっと待って、ミュート。